また中東の富豪が飛行機に鳥を乗せています。なぜわざわざ機内に乗せるのか、そう思いますよね。実はこれ、はやぶさのレース大会に出場するためなんです。大切な愛鳥を貨物室ではなく安全な客席で運びます。料金は1話ごとに必要です。例えばカタール国内ならおよそ240ドル、日本やアメリカへの長距離フライトでは1話およそ630ドルもかかります。もちろん人間と同じようにパスポートや健康証明書が必要です。機内では目隠し用のフードや足を固定する紐も欠かせません。お金だけでなく準備にかかる手間も桁違い。まさに貴族の遊びと言える世界です。